これは脱やな。脱。いや、この間もっと大きいの釣ったで。もう、そうか、ええんやな。え、なんぼって44。43やったらもう。ここがゼロだけん。こうかな。ちゃう、40。ちょっと曲がっとうけど。42やな。ええ。おめでとうございますや。ありがとうございます。やっとここですよ。あれから何回か来たん？いや、もう来てない。夏やりました。一投目で来た。 来た。外れたっけ？来とうやん。あげれるもん。おお、危ない危ない。ちょっとだけ置く。あら、番号来てないかな。やったねー。なんか全然外れとうと思った。おお、ほらこっち寄ってきよったいうことやな。外れた思うんは。やっぱりあれや、出会いっていうのが当たったやん。こんな重たいやつ投げないかんね。これはすごいな。もうちょっと粘ってこっちでやるのったら映っとったのにな。やっぱり上に飛ぶんやろ、バシャーンって。ほんまね、さっきなんかあっってなったら、はじめあ全然ついてないわと思ったら、絶対外れんっていうやつや。前後ろを変わったら、しかもこれもうでっかい。サイズ測らないからね、これも。伸びんでしょ、35ぐらいだね。おいや、40あるで。40やな。ほな、今日2匹や。すごいな。ちょっと嬉しかった。ほな、地合いに入って2匹目やらないかんな。来た来た来た。浮いた。
ありがとう。これ日本かかっとうけん外れることはなかった。この間あの模様会社でやっとったのと一緒ぐらいな。あ、5やったん。あ、7や、やっぱり予想を取ったんやな。これはこんなにじゃないで。やりました。36あります。今日の釣果です。自分が釣ったのは一番下のやつ。あとの2匹はいただき物。釣れたのは36、これだけ。もらったのは40と42センチ。荷物は重たくなりました。今日は終了。でかい。 いや、この間もっと大きいの釣ったで。
スでやっとったのと一緒ぐらいな。5やったん。いやいや、あれ3だな。ああ、7や、やっぱり予想を取ったんやな。Thank you.